った貧乏な母子家庭、俺も母も悩みを抱え、いつか鳥のようになると信じて目覚める朝、小さな部屋で育った貧乏な母子家庭、俺も母も悩みを抱え、いつか鳥のようになると信じて目覚める朝、小さな部屋で母子家庭のブラザーのシスター、一人っ子育ち、もし結婚したら子供は2人欲しい。小さい頃から頭悪い、特技もなく神経質で弱虫、思い込み激しくそのせいで病んだ心、失敗しまくって奈落の底へ、誰も見えないところまで、そんな病気の子を抱える母、その母の友達も病気抱えてる。誰が一番苦労してる、今生きてるのも誰のおかげ、重いプレッシャー持ち起きる朝、おはようございます。育った貧乏な母子家庭、俺も母も悩みを抱え、いつか鳥のようになると信じて目覚める朝、小さな部屋で育った貧乏な母子家庭、俺も母も悩みを抱え、いつか鳥のようになると信じて目覚める朝、小さな部屋で